新しい一歩ということで、婦人文学少女歌劇団が今日から始まるという気持ちをしっかり持って最後まで一生懸命駆け抜けたいと思います。私はここに転校してきたばかりで、この女学園では特に役割も与えられず過ごしている。高等科2年星組桃園桃。同級生、本を読むなんて時間は無駄。それは君たちも思っているでしょ。桃園桃はとにかく我という高橋みのりとは真反対でして、まあ、そもそもまず我という自分のことを我と呼んでいることもありこうセリフで私というのがすごく違和感があって、もう私って言ってるっていう感じ、もう本当に桃になってる瞬間がすごく違和感でたまらなくて、家にいる時も台本読んだりするからずっと桃でいる時間がどうしても自分の中でなんか不安というか、なんかよくわからない気持ちになって家で泣いたりとかもしてたんですけど、三浦さんからいただいたとある秘密をもらってからスッと桃が憑依して、そこからはなんか高橋みのりでもあり、桃ぞも桃ぞも桃ぞでもあり桃ぞも桃として生きるのがすごく楽しくなりました。まあ、全く性格は真逆なんですけど、2つの人生を全力で生きていきたいなと思っております。はい。